それでは診断行ってみたいと思います。まずは第一問、長文読解。まあ標準レベルですね、15分ぐらいでいけるかと思います。で皆さん、配点バラバラなのでちょっとポイント制でいきますね。で、どんなところにポイントがあるのか、この後続きがありますからね、まあ、ちょっと少々お待ちください。で、理想は11ポイント中、まあ、11ポイントということで、皆さんほぼほぼ満点取れた方結構いらっしゃるかと思います。で、皆さん多少ケアレスミスがあったとしても、まあほんのわずかって感じですかね。まあできれば9割以上取りたいですね。で、この後このポイントのお話をいたしますので、まあ引き続きご覧いただきたいんですが、河合塾さんの回答を皆さん参考にさせていただいております。その点だけご理解の上ご覧ください。さあ皆さん、どの一番でございますが、皆さんこれ4問ございます。これは皆さん4問中4問当てたいですね。皆様いくつ当てたのか考えながら聞いてくださいね。さあ皆さん、続いて問いの2番でございます。皆さん、説問の指示がこれですからね。皆さん、河合塾さんの回答がこちらでございます。さあ皆さん、まず目的でございますが、これは皆さん見つけやすいですね。もちろん下線部1番のところにザーッとついてますから、上の方から見つけようと。となってくると皆さん、この直前ですよね、という不定詞でございますので、うんたらかんたらするためにっていうことで、皆さん目的とバッチリですから、皆さんこれ書いてみてわかるかと思いますが、少なくともこの辺が欠けてあれば OK ですね。あと皆さん2点目でございますが、方法で、それはまたどこに書いてあるのかなと思って、このオレンジのところを遡っていくと、でもこの辺でもバッチリ決まりますよね。ですから皆さん回答を見てもそのまま、あとはそこを訳せば OK ですから、これ皆さんオレンジのポイントと緑のポイント、つまりポイントは2つで、できればこの2つ中2つかけると OK ですね。で、皆さんが書いたところを思い出してくださいね。まあ、2つともかけてあれば2分の2。なんか1個違うとこ書いてしまったかもという方は2分の1。そんな感じで皆さん計算しておいていただけると OK です。さあ皆さん、問いの3番でございます。で、皆さん答えこれですからね。で、皆さん該当箇所、これ皆さん一番最後の段落ですね。で、皆さん説問の指示に筆者と書いてくれてますので、これヒントですね。もう見ての通り、我々って感じで皆さん書いてますよね。で、あと皆さん説問の指示に蜜蜂の現象。そして皆さん、豊作って書いてますよね。で、それ皆さん本文で言うと、このあたりに該当しますよね。ですから、この緑の三角括弧で食ったところ、そこを皆さん25字以内で書けてあれば OK。これ皆さん書くべきところ、皆さん発見はしやすいかと思います。ですので、ポイントも一つ。まあ、書けた方は1分の1。まあ、そんな感じで数えておいていただけると OK です。そしたら最後はこの下線部2番の和訳でございます。で、ポイントは4つ。つまり4分のいくつ取れるのか。さあ皆さん、まずは1ポイント目でございます。おそらくこのオレンジのところを一番最初に訳し始めたんではないでしょうか。で、皆さん、イエットで繋いで2つ目ですね。で、皆さん、ピンクは3点目でございます。で、皆さん、最後4点目、青色ですね。皆さん、ここのざっと、皆さん、関係ない名詞はざっとでございますので、皆さん、右側から左側。おそらくかけて訳していただいたかと思います。で、皆さん、ポイント4つございますが、皆さん、ご自身の回答。まあ、どんな感じで訳したのか。ちょっと思い出して計算しておいていただけると OK です。まあ、4分の4取りたいですが、まあ、4分の3になってもまあまあ OK かなと。ですから、この皆さん、大問1番、11ポイントあるんですが、まあ、できる人は全部 OK と。まあ、11分の11取れたかと思います。ただ、11分の10ぐらいはなんとかなったんじゃないでしょうかね。では、続いて第2問目に行きますね。さあ、第2問目、長文読解。まあ、これも標準レベルなので15分ぐらい。まあ、かけても20分ぐらいでさばけるかと思います。ですので、13ポイントあるんですが、これももうほぼできました。という方いらっしゃいますよね。で、ケアレスミスをしたとしても、なんとか13分の11。で、この後詳しくいきますね。さあ、皆さん、問いの1番でございますが、これ皆さん3問ですね。これ皆さん3分の3欲しいですね。なんとか取れたんじゃないかなって感じがいたします。さあ、皆さん、続いて問いの2番でございます。まあ、下線部1番、ディスって書いてますから、上の方がヒントになりますよね。ですから、まずは空所 E ですが、皆さん、ステレオタイプ。で、それは皆さん、下線部のこの真上に書いてますよね。で、皆さん見ての通り、またディスって書いてくれておりますので、上の方を遡ると、この辺かと。ですから正解は、このオレンジの三角括弧で食ったところ。皆さん、これそのまま訳していただけると、皆さん、こんな感じの回答になりますよね。ですから、これはまあまあできるんじゃないかって感じがいたします。で、皆さん、続いて空所浪でございますが、皆さん、これ脅威って書いてますね。で、また下線部一番の手前を見ていくと、フィアって書いてるなと。ですから、該当箇所は、皆さん、ここですよね。で、最低限、この辺かけてあれば、皆さん、点数もらえるかと思います。まあ、ですので、河合塾さんの答え見てみると、ちょっと長いんですが、最悪、この辺ですかね。で、皆さん、ポイントも2つに分けました。ですから、三角括弧と四角括弧。この2ポイントがかけてあれば、2分の2。で、どっちかミスってたら、2分の1。まあ、ちょっと気になるのは、confirm という表現がちゃんと日本語になってるかどうかですね。まあ、理想は裏付けるということでございます。ですから、この空所 E と空所 R、合計3ポイント。で、その3分のいくつ取れたのか、ちょっと思い出しておいていただけると OK です。で、皆さん、続いて問いの3番。これは当てたいですね。ですから、当たっていれば1分の1。
まあ、間違ってたら1分の0。ちょっとそんな感じでメモっといていただけると OK です。さあ、続いて下線部3番和訳でございます。ここは皆さんポイント4つありますからね。まずはこの1ポイント目。皆さん、trigger 大丈夫ですかね。皆さん、緑が2ポイント目。皆さん、context。まあ、河合塾さんは教育環境と訳していただいておりますが、なんとか背景みたいな感じで訳せそうでしょうか。デビさん、ピンクは3ポイント目。タミさん、これ後ろから訳し上げましたよね。デビさん、青色が4ポイント目。特に皆さん、インターベンションです。まあ、河合塾さん、介入的措置と書いておりますが、まあ、少なくとも介入、その単語が入ってあれば OK かと思います。ですので、ポイントは4つ。まあ、うまいこと言った方は4分の4。で、ちょっとグダグダになっても4分の2は取れるんじゃないでしょうかね。思い出しておいていただけると OK です。デビさん、最後は問いの5番、内容1問題。これはさ、2つ中2ついけるんじゃないでしょうかね。まあ、2分の2。まあ、1個見捨てしまった方は2分の1。で、さ、これで皆さん第2問目、一番最後まで来ましたが、ポイントは13個ございました。これもできた方は13分の13、ほぼ満点と。ただ、多少ミスっても13分の11ぐらいはいけたんじゃないでしょうかね。ということで、第3問目に行きますね。で、続いて第3問目、長文読解。で、これも標準レベルですから、まあ、15分ぐらいでいけるかと思います。ですので、ポイントも大体こんな感じ。では、詳しくいきますね。先生、まずは下線部1番和訳でございます。デビさん、ポイントは5点。まず皆さん、1点目はオレンジ。デビさん、緑が2点目ですね。デビさん、文末に行ったかと思います。そして4点目、リメイク。デビさん、5点目が黄色。デビさん、5つポイントはありますが、皆さん、一番最後の disrupt。これちょっとうまいこと訳せなかったという方も、まあまあ、OK かなと。まあ、つまり、5分の4できてれば、おのじ。皆さん、思い出しておいてくださいね。さあ、皆さん、続いて問いの2番でございます。皆さん、これが設問指示。で、答えがこっちですからね。さあ、皆さん、まずどこを書くのかの前にですね。下線部2番の前半。皆さん、シフトがどこに書いてるかですよね。まあ、移り変わりでございますので、今までと違う。で、どこかなと思って遡ってみると、皆さん、こちらですよね。考え始めました。まさにシフト、移り変わりですよね。ですから、まずはこのオレンジの三角括弧。このあたりが皆さん、書けてあれば1ポイント。あと皆さん、下線部2番の後半、テクノロジー。これが皆さん、ここに書いてるんですよね。ですから、この緑の三角括弧。そこをなんとかうまいこと訳せていれば OK ですね。ですから、ポイントは2つ。オレンジと緑。皆さん、ここはなんとか書けるんじゃないかなって感じがいたします。で、書けてありそうだったら2分の2。まあ、どっちか一方なかったら2分の1。それで皆さん、どうでしょう。で、続いて、トナ3番でございます。これは皆さん、3つとも当たるんじゃないでしょうかね。まあ、全部当たった方は3分の3。そして最後は問いの4番。で、これ2つ中2つ。まあ当たった方も結構いらっしゃるかと思います。ただまあ、ケアレスミスもありますので、まあまあ2分の1だったら OK。で、これで皆さん第3問目、ポイントは12個。もちろん満点の方もいらっしゃるかと思います。ただ12分の10ですかね。それぐらい皆さんなんとか取れてるんじゃないかな感じがします。で、最後皆さん A 作文いきますね。で、最後は A 作文ですね。まあ、ここに時間かかりますよね。で、これで皆さんトータル70分。で、ほぼほぼ満点です。という方いらっしゃいますね。で、皆さん、自由英作も除く合格圏内、こんな感じになりました。まあ、86% ですから、なんとか8割乗ってれば、おのじかな。また、自由英作も次第でしょうね。で、皆さんのポイントはどうだったでしょう。で、今年の神戸大学は、まあまあ、やりやすかったんじゃないかな感じがしますね。ですので、あとは落ち着いて合格発表を待ちましょう。で、この後なんかご質問等々ございましたら、コメント欄使っていただけると OK です。ということで、キップを待ってまーす。